はい、こんにちは、こんばんは、おはようございます。村松です。前回の続きからやっていきたいと思います。どうも、その前に前回からまあだいぶ空いてしまったんですが、前回の最後の動画、あれですね、しゃべろうずで、まあこの動画のことに関してちょっと言ったと思うんですけど、まああれからね、コメント、メッセージ、まあブログでのコメントなどいただいたんですが、皆さんありがとうございます。なんかもう片言まあそれでですね、今回からですね、切り替えまして、エンディングを見ていこうかなと思います。はい、もう普通に、まあ、やりたいよ、やりたい方でいいですよっていう皆さんね、言ってくださってたんで、はい、まあね、あの時間があったら、確かにおいおいね、時間があったら、まあ違う選択肢バージョンみたいなのね、やっていこうかなとは思うんですけど、まあ今回はこのままエンディングだけ見て、まあとりあえずかまいたちの夜は一区切りってことで終わらせていただこうかなと思います。はい、というわけでですね、あのちょっとエンディングの方を調べて、あとどれくらいあるのかっていうのを、はい、見てくるので、少々カットしたいと思います。ではでは、失礼します。カット。というわけでね、進めてきました。こちらはですね、ミステリー編に入ってます。はい、で、ある程度進めて、ちょうどミッキーが来て、で、話してる最中ですね。で、それであんなことがあってっていう誰かの一言で、ミッキーがあんなことって何ですかみたいな、っていうところですね。そっから行きたいと思います。まあこれは何でもいいですね。何選んだっけな。いや、もうミステリー編とか何したっけ。まあでもここってほとんど埋めたんですよね。まさかそれはないでしょう。ミッキーは大げさに笑った。すかさずかなこちゃんがミッキーに質問した。あのペンションの方ですか。あ、ペンションの方ですか、だった、間違った。何がペンションの方なのかも分かんなかったよねぐらい。僕は泊まり客です。うまくごまかせたようだ。ミッキーは続けて話し出した。遅れたもんで夕食には間に合いませんでしたが、一応自己紹介しとこうかな。若い女性もたくさんいることだし。そう言って紅茶のカップを置くと、ミッキーはミキモミッキーとか言ってみたいな、少し改まった調子になった。僕はミッキーフリーのカメラマンやってる。絶対なんか違う気がする。風景写真が主だけど、ヌードを撮ってほしいという人がいれば遠慮なく言ってくれればいいよ。冗談のつもりか、一人で笑った。やだ、ヌードだって。女の子たちは嬉しそうに嫌がる。嬉しいんかい。恥ずかしがることじゃないじゃないか。確かに今はみんな肌だって張りがあって綺麗だけど、そのうち年を取った時に、あの綺麗な頃の写真を撮っておけばよかったってきっとそう思うようになるよ。僕はマリの顔を伺った。軽蔑したような表情しか浮かんでいない。ああ、ほっとした。うん、かなちゃん撮ってもらえば。けいこちゃんがかなこちゃんを肘でつついている。やだ、自信ないもの。激しく首を振りながらも、かなこちゃんはまんざらでもなさそうだ。おお、びくしょ。なんや、今のはガラスの割れた音みたいやったけど。かやまさんが驚いて叫んだ。私ちょっと見てきます。小林さんはすぐ立ち上がると廊下の奥へ消えた。楽しい雰囲気がなんとなく冷めてしまった。やがて部屋から連れ出したのが敏夫さんと一緒に戻ってきた。1階には異常ないみたいだ。すみませんが、皆さんご自分の部屋の窓が割れてないかどうか確かめてきていただけませんか。放っておいたら冷凍庫になってしまいますのでね。そりゃ大変だとばかりに、僕たちは立ち上がり一丸となって2階へ。2階に上がると、僕はまず自分の部屋に飛び込んだ。飛び込むって、ドアを開けて覗いただけで何も異常がないのは分かったが、一応中へ入って窓がきちんと閉まっていることを確認して、僕はまた廊下に出た。マリ、マリって呼んじゃった違うわ。マリ、加山夫妻、ミッキー、そして OL の3人もそれぞれの部屋から出てくる。その顔を見れば何もやらなかったことは独身術の心得がなくてもわかる。やがて空き部屋を調べていたらしい小林さんも廊下に出てきた。皆さん異常ありませんでしたか。となるとあとは一部屋しかないな。
そう言ってある扉を見つめる。あのヤクザのような男の部屋なのだろう。僕たちは自然と小林さんを取り巻くようにして立っていた。そういえばあの脅迫状、もしかしたらあの人が書いたのかもね。マリがぽつりと漏らす。どういう意味？誰かをその部屋で殺したのかも。他の人たちには聞こえないよう小さな声でささやく。まさか。それにまだ9時過ぎだよ。あの脅迫状がいたずらじゃないとしても予告の時間は12時じゃないか。そうだけどさ、大体犯行予告なんてのは捜査陣を惑わすために出すものでしょ。トール、江戸川乱歩とか読んだことあるでしょ。それもそうだ。お客様。田中様。小林さんは意を決したように歩み寄ると扉を強くノックした。しばらく待つが返事はない。耳を澄ましていると中から何かが風に煽られているような音がする。お客さん。小林さんはどんどんと扉を叩いたが、やはり返事はなかった。やっぱりここで何かあったみたいですね、僕は言う。小林さんはうなずくとドアノブに手をかける。ダメだ、鍵がかかってる。小林さんはちょっとだけためらったが、やがて手にした鍵を鍵穴に差し込んだ。カチリとロックの外れる音がする。失礼します。小林さんは一応そう言ったが、開けた途端その部屋がおかしいことはみんな分かった。ドアの隙間からひどい冷気とともに一陣の風が僕たちの間を吹き抜けたのだ。室内からはバタバタと揺れるカーテンの音とガタンガタンと何かが叩きつけられるような音。お客さん。あれ、いない。小林さんが手を離すとドアは風に吹かれて勢いよく開き、壁にぶち当たった。部屋の中が見える。僕の部屋と同じツインの部屋だ。シングルはないので一人客もツインを使うことになっているのだ。開け放たれた窓から吹き込む雪が狂ったように乱舞していた。重いカーテンがカーテンレールから引きちぎられそうになるほどバタついている。窓側のベッドに少し雪とガラスの破片が散らばっているだけで人の姿はなかった。お客さん。田中さん。小林さんは叫びながら入り口脇にあるバスルームの扉を開けた。窓の方から音がした。振り向くとほとんど枠だけになった窓が外側の壁に叩きつけられている。窓から出たんじゃないでしょうか、僕は言ってみた。なぜ？小林さんが当然の質問をする。僕にももちろんわからない。小林さんは入るのをためらっている様子だった。ここは新しく出てきたところですね。じゃあピンクのしおりが出てくると新しいってことになるんですね。ここで一応どっちだ。こっちか。これだな。僕はためらっている小林さんの脇を通って中へ入っていった。冷たい風に身を震わせながら僕は奥へと進んだ。ふと足元に奇妙なものを見つけた。くしゃくしゃに丸められたメモ用紙のようだ。拾おうとしてかがむとその紙にべったりと赤いものがついているのに気がついた。血だ。僕は血に触れないように指の先でつまみ上げると紙を開いた。後ろからマリと小林さんが覗き込む。そこには奇妙な文章が書いてあった。うわ、気持ち悪い。宝はシュプールの中にある。1と3の間、メイドへと向かう道の途中、負け犬はされ車井戸、シャイドにいいのかな、キシルから。あの泥棒が羨ましい。あなたに似た人より早く宝の在りかを探し出せ。あなたに似た人より早く宝。宝一メイド負けしゃあ、あた、まあ、縦読みは意味ないか。宝とえはきうよさ、まあ、斜めも意味はないな、まあ、特に何も意味ないな。まあ行きましょう。何これ、歌み詩みたいだけど。マリが拍子抜けのしたような声を出す。それよりもこの血、一体誰の血なんだろう。僕がつぶやくと小林さんの顔色が変わる。まさか田中さんの。どこかで倒れてはいないかと慌てて部屋中を探し出した。ベッドの下やバスルーム、念のためクローゼットの中も覗くが、やはり見つからなかった。これが田中さんの血だとしたらひどい怪我をしたってことになるな。そして窓の外に逃げた。
小林さんは窓に近寄り、吹雪の中に顔を突き出した。とにかく一度外へ出ましょう。寒くてしょうがないわ。マリの意見に僕たちは素直に従った。廊下の外から覗き込んでいた人々と一緒に下へ降り、談話室に落ち着く。僕はみんなに見えるように、謎のメモをテーブルの上に広げた。みんな首を突き出して覗き込む。何なのこれ。みどりさんが眉をひそめて尋ねる。わかりません。これだけが残ってたんです。宝のありかを示すヒントみたいですけど。宝って何を、埋蔵金か何かがこのペンションの近くにあるとでも言うの。バカげているといった口調でみどりさんが鼻を鳴らす。はっみたいな。何言ってんのみたいな。僕はうなずいた。かもしれません。埋蔵金とかじゃなくて普通のお金とか宝石かもしれませんが、何しろ田中って人はこれを残して姿を消してしまった。この地から考えると何か争いがあったのは確かでしょう。だとしたら重要な宝が実在して、それをめぐって仲間割れがあったと考えるのが一番妥当じゃないでしょうか。小林さんは首をひねった。しかしだとしてもその宝がなんだかこのシュプールにあるってのはどうだかな。なんでそんなものがここにあるんだ。僕は考えながら言った。そういえば宝石を盗んで逃亡した犯人たちが一時ここに隠れたとします。その時にこの怪物ってなんだよ。もうなんかいろんなゲーム混じったぞ今。この建物のどこかに宝石を隠して別れた。そして1年後それを取り戻しに彼らの一人が田中と名乗ってやってきた。ちょっと待って、それは変よ。マリが口を挟む。何が変なんだ。だってあの田中って人が宝を隠したんだったらあんなメモ必要ないじゃない。隠し場所を知らないからあれを持ってたんじゃないの。マリの意見ももっともだ。む、それもそうか。じゃああの田中って人は一味じゃなくて犯人の一人の持ってたメモを手に入れて横取りしようとしたのかも。でもそれがバレて捕まってしまった。敏夫さんがイライラした口調で言った。そんな憶測はどうでもいいよ。何しろこのヒントは解いてみりゃいいんだろ。そうすりゃ本当に宝があるかどうかもすぐわかるんだからさ。ちょっとよく見せてくれよ。敏夫さんはメモに手を伸ばす。何何、一とさんの間だって。そんなもの2に決まってるじゃんか。2階のどこかだな。え、3階あったっけここ。よっしゃ2階やな。香山さんはそれを聞くなりガバッと立ち上がった。ハルコ行くで。はい、あなた。うせやん。ハルコさん、そんななんかおとなしいキャラとかじゃなくてがっつりキャラなの。びっくりしちゃった今。階段を駆け上がった。駆け上った。僕たちは唖然としてそれを見送った。私たちも行かなくていいの。マリが周りを見渡して尋ねる。行かなきゃ。まあ落ち着けよ。まだ後ろにいろいろ書いてあるじゃないか。僕は悠然と構えた。どっちなんでしょうね。まあでも行かなきゃってね、慌てて香山さん追ってもしゃあないんで、まあ他にね、後ろに文字があったのは確かなんでそれ読みましょうかね。まあ落ち着けよ。まだ後ろにいろいろ書いてあるじゃないか。僕は悠然と構えた。何何？ん？メイドへと向かう道の途中。なんだこりゃ。ミッキーがハッとした様子で顔を上げた。メイドってのは地獄みたいなもんだろ。その途中ってことは地下室じゃないのか。じゃあ地下がメイドってこと。でもその後ろが全然意味わかりませんね。とりあえず動いた方がよくない。2階か地下室か行ってみればわかるかもしれないじゃない。すいません。マリがイライラしたように言う。葉山さんたちが先に見つけてしまうのではないかと不安のようだ。そうだな。じゃあ2階へ。地下室。落ち着いてもう一度メモ。これはまあ行ってもいいかな。いや待てよ、もう一度落ち着いてメモを見よう。マリが妙なことを言い出す。待ってよ、スプールって必ずしもここのとは限らないんじゃないかしら。え、どういうこと。鍵括弧がついてないでしょ。ってことはここの名前じゃなくて
本当のスプールのことかもしれないじゃない。雪の上にできる本当のスプール。でもスプールに宝があるなんて、そんなのって変じゃない、とみどりさん。それはそうなんだけど、スプールにあるのあるってのは、つまりゲレンデにあるってことじゃないのかな。そうすると1と3の間ってことは第二ゲレンデって意味になるわ。ゲレンデ、みどりさんがうんうんとうなずく。そうよ、きっとそうよ。だいたい知らない間にここのどこかに宝を隠してたなんて人がいると思えないもの。確かにそうだ。それにゲレンデなら地面を掘っても脳を隠すのは簡単だし、いかにも犯罪者がやりそうなことだ。ふーん、だとするとあの田中って人はゲレンデに連れて行かれたのかもしれないな、敏夫さんが腕組みをしてつぶやく。でもゲレンデだとするとメイドってのは多分危険区域のことじゃないかな。下手すりゃ死んであの世行きってな。なるほど、筋が通ってくる。第二ゲレンデの危険区域の近く、しかし依然それ以降の文章は芸がわからない。もう警察に連絡した方がよくないですか、ミッキーが心配そうに言う。なんて言うんです、ゲレンデに埋まってる宝を掘り出しに行く連中がいるから捕まえろって、敏夫さんがバカにしたような口調で言う。確かな証拠もないのにそんなことできませんよ。それもその通りだった。でもその田中って人が無理やり連れて行かれたんだとしたら、宝が見つかったら殺されてしまうかも。でもこの紙切れと血だけじゃこれが犯罪と結びつくとは言い切れんでしょう。田中さんがいたずら書きしただけかもしれませんし、この血だって鼻血かもしれない。鼻血、そんなことは考えもしなかったが、ありえないことではない。じゃあ我々だけでゲレンデに田中さんを探しに行きましょうか。僕が言うと小林さんも敏夫さんも揃って首を横に振る。敏夫さんが言った。とんでもないよ、この天気で今からゲレンデに向かうなんて。やめた方がいい、メモだって中途半端だし、さっきの解釈が当たっているのかどうかもひどく怪しいだろう。その時2階から葉山さん夫妻が茶夫婦が渋い顔をして降りてきた。どうやら何も見つけられなかったようだ。ま、ですよね。ちょっともう一遍その紙見せてくれへんか、葉山さんに言われて僕は紙を彼の方へ向けた。葉山さんはずっと紙を睨んでいたが、やがてハッとした様子で叫んだ。せや、地下室や、地下室やったんや、ハルコ、行くで。はい、あなた。だから、もう僕たちはそれを呆れながら見送ると、再び謎のメモに向かう。サイドか。小林さん、この辺井戸はあるんですか。昔は井戸水も使ってたがね。と言っても手押しのポンプでいわゆる井戸というのはこの辺では見かけた覚えはないな。突然恵子ちゃんが叫んだ。ねえねえ、あなたに似た人って鏡のことじゃないかしら。鏡とかな子ちゃん。だから鏡に映る映像があなたに似た人ってこと。じゃあ鏡より早く見つけろってのはどういう意味。わかんないけど、鏡の裏とかに隠してあるんじゃないの。理屈が全部通るわけではないが、なんとなく隠し場所としては適当な気がした。敏夫さんもそう思ったらしい。鏡の数なら知れてるからね。違うかもしれないが、みんなで自分の部屋を調べてみたらどうかな。そう言って自分の部屋の方へと去る。僕たちも慌てて立ち上がると、それぞれの部屋へ向かった。やがて10分後、誰もが意気消沈して再び談話室に顔を揃えた。葉山さえもその中にいた。小林さんだけが一人ニヤニヤしている。おいおい、鏡の裏だなんてそんな仕掛けがあったら私が知らないわけがないだろう。それもそうだった。しかしそれを言う、今まで言わない小林さんも人が悪い。手詰まりだった。これ以上意味のある言葉を引き出すことなどできそうになかった。待ってよ、これって暗号じゃないのかしら。ん？突然マリが言った。そりゃまあ一種の暗号だろ。敏夫さんは気のないそぶりだ。そういう意味じゃなくて、一つ一つの言葉に意味なんかないんじゃないかって言ってるの。意味がない。僕は聞き返した。そうよ、だからある規則に沿って従って
文章を並べ替えたり文字を入れ替えたりしたら別の言葉になるのかもしれないわ。なるほど、それは考えなかった。この文章は一見宝の在りかを示しているように読めるからだが、意味の通らない箇所がある以上挑戦してみる価値はありそうだ。僕たちはもう一度頭を寄せ合い謎のメモを覗き込んだ。はい、というわけでですね、今回はこの辺で終わろうかなと思います。ではでは、ご視聴ありがとうございました。バイバーイ。はい、こんにちは、こんばんは、おはようございます。村正です。ここから先おまけ動画になるので、このまま終わるよっていう方はお疲れ様でした。ここから先まだ見てくれるよという方は お付き合いください。ではでは、今回のしゃべろうずに行きたいと思います。どうもどうも、ご無沙汰しております。いやーもうね、しゃべろうずなんて久しく撮ってなかったからね、どうしようって感じですね。まあでもね、今回からはエンディングを目指していこうかなと思います。なんかね、調べた感じ、あと今の含めて2つあるみたいなんですよ、エンディングがね。はい、ですのでそれを終わらせて、でまたね、ちょっとしゃべろうずでまた終わりました的なねことをとって、はい、一時っていうか、まあね、一旦一段落ということで区切りがいいので終わろうかなと思ってますので、まあもうちょっとだけお付き合いください。ではでは、今回はね、この辺で失礼したいと思います。いやー、短いですが、ありがとうございました。またね、ゆっくりと話せたらと思います。ではでは、失礼します。バイバーイ。